皆さんこんにちは、田中恵美里です。今日紹介するカップ麺は日清食品カップヌードル激辛味噌ビッグです。販売好調のカップヌードル味噌が激辛になって登場。3種の味噌と唐辛子を合わせた濃厚激辛スープに隠し味の山椒がベストマッチ。おととし5月に発売されたカップヌードル激辛味噌ビッグは、濃厚な赤味噌の旨味と突き抜けた辛さで男女を問わず激辛好きの皆様に大変ご好評をいただきました。今回発売されましたカップヌードル激辛味噌ビッグは、濃厚で深みのある激辛スープにアレンジした新商品です。3種類の味噌、麦味噌、紅白の米味噌をベースに生姜とニンニクでアクセントを加えた味噌スープに唐辛子をたっぷりと効かせ、目の覚めるような辛さに仕上げました。隠し味の山椒が爽やかな風味と辛みを加え、最後の一口まで飽きがこない美味しさをお楽しみいただけます。カップヌードル味噌ファンの方はもちろん、刺激的な味わいを求める方にもおすすめしたい辛くてうまい一杯です。商品特徴、麺、しなやかでコシとつるみのある麺、スープ、3種の味噌、麦味噌、紅白の米味噌をベースに生姜とニンニクでアクセントを加え、唐辛子をたっぷりと効かせた濃厚で深みのある激辛味噌スープ、爽やかな風味と辛みが特徴の山椒を隠し味に入れました。具材、味付け豚ミンチ、キャベツ、コーン、赤唐辛子、ネギ。食べてみた感想、スープは文句なしの激辛味噌味、思わずむせるほどの刺激です。麺はカップヌードルならではのすすりやすい細麺、スープがよく絡んですするたびに激辛な旨味が広がります。これは美味しいですね。具材の謎肉やキャベツ、コーンなども色合いとともに食感のアクセントを加えています。全体的にはめちゃくちゃ辛い味噌味にまとまっていますが、辛いだけではないコクと深みを感じる一杯となっています。なかなか一気に飲み進めることのできない激辛スープですが、なんとも癖になる美味しさで最後の一滴まで飲み干してしまいました。量もたっぷりビッグサイズで激辛好きには嬉しい限り。暑い夏でもやっぱり激辛ヌードル最高。汗をいっぱいかいて食べ終わりは爽やかです。販売好調のカップヌードル味噌が激辛になって登場。3種の味噌と唐辛子を合わせた濃厚激辛スープに隠し味の山椒がベストマッチ。本日は日清食品カップヌードル激辛味噌ビッグを紹介しました。田中恵美里でした。